しに行かねえって言ってて、うん、めちゃくちゃ怒られたな。練習中じゃないんだよ。ボール1個しかないんだよ。いいんじゃない、不注意って。吉野さん、あの久典さん、幸運伝説検証、ネットなどちょっと誠しやかにささやかれているさまざまな、まあ、幸運不運な伝説をちょっと本さんがどう思ってるか、ちょっともしよければ聞いてみたいんですけど、そんなの本当にあんだね。まず吉野さん、幼少期本当はサッカーをやりたかったが、お父さんとお兄さんによって当時はやむなく野球をやることにっていうのがサッカーだったの、うん、いやね、そこはね、半分ほんと半分そこぐらい、ね、サッカーはやりたかったもんね。 なんでサッカーのあれ、まあ、まあみんなやってるからまあでも確かにあの時俺らキャプテン翼がね流行ってて、サッカーみんな言い出したんだよね。確かにそれだったな。だからサッカーがやりたくて怒られたことないんだけど、野球に一緒に行かねえって言って、うん、めちゃくちゃ怒られたな。でもさ、要するにその時サッカーと野球二択だとしたら、やっぱ野球をそこ選んでた。野球はそうだね、うん。まあ子供ながらに、まあ、サッカーもそもそもできると思うんだけど、うんうん、うまくできてるとかできてないとかの感触が野球よりもなかった気がする。ああ、なるほどね。野球の方がやっぱり自分で思った通りになんとなくなる、うんうん、できてるっていう感覚が強かった、うん。その時からでも竹振ってたわけでしょ。竹振ってた。それがやっぱりバッティングの基本になってる。なってるなってる、全身を使うから、うん、ただそれもね、こう、ちょっと暮らしてるんですよって思うと、ある程度分かってないでやってる人もいっぱいいると思う。だからやり方が間違っちゃってるとか、うんうん、目的が間違っちゃってるとか、うん、あるんじゃないかなと思って、うん、今ね、我々 OB も、うん、結構そういう ね、 そうだね、発信はしてね、うんうん、いろんな情報があるのはいいんだけど、うん、それでも何、親父さんにやれって言われたの、それとも自分、親父さんにやれって言われたの、親父に、学校から帰ってきたらさ、うん、あれタグ切ってきたらさこれぐらいって言われて、うん、でもタケノコもあったわけでしょ。タケノコ今でもあるよ。タケノコを食べながらタケを振ってたわけ。今でも子供とボールを振ってた実家帰って、うん、マジで、うん、でタケノコの何ご飯とか、うん、タケノコ、うん、よくでもそんな小さい時から食べて飽きないね。嫌いになんないタケノコ好きだねどうでもいいやつの話続いてなんですけど、うん、新人時代に、まあ、打率3割見事達成された吉野さんで新人を確定と思われたんですけども、うん、当時新人だから見事14勝を挙げた中日の川上さんがいらっしゃって、吉野さんは新人を逃すことにということで、正直ね、取れないと思った。取れないと思った、うん、謙信のやっぱ上だと、あー、まあ、チームの順位もあったし、うん、でも新人王って言ったら久田文がいい。そうなのよね、金ちゃんがそうそうそう首位打者取ったの、うん、いきなりポコって出てきて、なんだ金城ってよと思ってたら、うん、そのままなんか落ちることなく最後までね、行ったんだよね、うん、でもなので吉野もさ、タイトル絶対取ってもおかしくないだろうっていうような時ばっかだったのに、それがないっていうのはすごいあれだよね。元レースで、ね、それもネットに書かれてます、うん、2007年本塁打を争いするも、まあ、当時横浜の村田選手が最終戦で引退登板中の笹岡慎さんから本塁打を放ち、吉野さんちょっと初タイトルを伸ばしたというのがあったんですけど、うんうん、でも吉野のホームラン王っていうのはなんかあんまりイメージ湧かないよね。でも一番取れそうだったのはそこだった。そこなんだね、うん、取れるとまでいかないけど取れそうだったから、うん、確かにね、唯一のチャンス、うん、まあ、久典さんもちょっとあの不運っていうのがついてない情報も1個だけありまして、うん、2006年ベンチで打球の直撃を受けて顔面骨折する不運に見舞われたんです。不運じゃない、不注意いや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 、まさかまさかでしょ。でもあんなにボールが飛んでくるなんて思わない。球場ね、練習中じゃないんだよボール1個しかないんだよ見てたのちゃんと、あれはちゃんと見てたの練習中に当たるのはね、ちょっとかわいそうなとこあるよ。あちこち球飛ぶから、ね、いや見てたよ、ちゃんと俺。でも、あれ、もう言い訳させて。青木がちょうど白いユニフォームで、ボール白で重なったんだよね。で、見えなかった俺。パッと見て、危ないって言った時にはもうここに来てたの。うわー、来たと思ってドーンと当たって、吉野君がその横で見てたらしくて、お前ちょっと笑ってたぞ、と。いや、笑ってねえよ、当たって笑うやついねえだろ、まず、話をして、ね。当たっちゃったみたいな。なんかにやけてるように見えたんだよ。いやほんとね、あの時マジで俺、あ、もう原監督とかにも久お前よかったな、生きてて俺死んだと思ったよって言われて、いやいやいや、死んでたら大変なことですよみたいな話で、ここに直撃なんだよ、うんうん、こう当たった時痺れてて痛くない、あ、だから麻痺しちゃったね。そう、
でも何が起きたか分かんなかったから担架運ばれてこう、うん、動かないですでしょ、うん、でここの毛が挟まって痛かったの、ここの毛がここよりここの毛が痛かったっていうすいません、ここの毛痛いんですけどって顔動かないのに言ったっていう。青木が久典みたいなバッティングしたってこと。そうだよ、そうだよ、本当あいつ本当に確かに吉野さんそれ元間近で見られてたんですか。そうなんですよね、僕うわ危ねえと思ったんですよね。そうだね、危ねえと思ったね。じゃあこいつがいやね、まあ生きてるからさ、いや本当ね、笑い話になるけどね本当に。でもあの年、次の年にねそれこそ一番いい活躍できたから、まあ不幸中の幸いって言ってもねいいんじゃないかなと思うんですよね。これは逆にまあラッキーだったなみたいな含めて、まあ、あったりしましたか。いや僕一番ラッキーだなと思ったのはやっぱりジャイアンツに入れたことかな。嫁さんにもよく言われるんですけど、宝くじとか当たんねえかなとかって言ったら、あんたがねドラフト1位で巨人に入れたことがもう宝くじ当たったようなもんなんだから買うのやめろって言ったあそうだね、それぐらい運が良かった、運もあるねっていうね話で、やっぱりこうやってね吉本とか、まあもちろんねいろんな先輩だとかいろんな人にねあの会えて、お世話になってるっていうのもね、あの自分のやっぱり運だったなっていうふうに思いますね。どうでしょう、なんだろうね、親に言われたのか自分でたまたまなのかって、野球を選んだからね。じゃあさっきもねサッカーやってたけど、サッカーやってたらじゃあプロの選手になれてたから。いやいやいや、なってるなってる、なってる足遅いから早くからね自分が多分一番得意とするものに、うん、出会えた。そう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 、それって運以外のもないと思うんだよね、うんうん、確かにね。いやでもね、吉野君、お前、多分俺思うけど、何の世界でも、多分何の形かで成功してる、絶対。絶対ね、多分こういう風になる人は、野球だけじゃなくても、絶対なんか違うことでも成功するんですよ。うん、俺はもう。時間かかりますけど。野球じゃなかったら。時間かかりますけど、負けず嫌いはね、上の方があるかもしれない。気の強さはこっちの方が、気の強いからね。ピッチングのスタイル的にはね。うん、あんまりね、言えないことがいっぱいあるけど。ということでですね、まあ、こう何回かにわたって高橋由伸さんに来ていただきましたけど、やっとね、由伸とこうやって話すことが YouTube の、ね、中でできたんで、まあ、もちろんプライベートで話すときとまた違う話ができたんで、めちゃくちゃ僕は楽しかったですけど、いやーもう悪口にならないの吉本とかやっぱりね立場がある人間だからやっぱ勘違いされるとねあのダメなんで、やっぱりいろいろ言葉も選んでね、もう いつもと違うよ、やっぱりね考えてね、そうそう話さないといけない。そうそうよ、監督の時は10気遣って、うん、今日3ぐらいまま気遣ってた、普段はまた気遣ってはい、そんなことですね、はい、本日はこれまでです、どうもありがとうございました。